よし。すごいなこの食いつきを。あれなんで消えた？これ一回全部タグ取ってしまうか。やっと。よし。あ、悩んでる。どれ行く。どれ？お肉ちゃんか。なんか。どれ？これでいいの？これやなじゃ。それやな。これでいいの？あと後日で。オッケー。かいくん。今のね、おにぎりちゃんです。はあ。それでまだ悩んでる。まだ悩んでる。おにぎり。おにぎりの上がつんじゃないの？ご飯派？ご飯派パン？ノーカットで面白いからいいよな。ノー編集で面白いからいいわ。あなた。噛めんねや。どう噛めばいいかみたいな感じ。はいくん。ほら、笛がの音鳴るところ怖い。噛んだところ。だからボールは結構ずっと。はいくん。はいくん。はいくん。ぬいぐるみ系の方がいい。痛い。ほんと連呼するのめっちゃ可愛いよな俺。みんなびっくりすると思うけど。ああ。逃げられた。持ってこない。鼻舐めてってんけど。楽しいね、大人なの。近い。見せてってくれたわざわざ。ありがとう。すごいなこの食いつきを。